のところに、シードとして16人を一応入れます。去年のゴールドプリンスを経由して、今回出てない人が4人いるんで、12人はシードが決まってるんですけど、あとの4人を、もう長いですよ。手を上げさせてるのに嫌だな。わかりました。多数決頑張ってください。
ずっと上の方に走っています。そしてね、新庄がスタート地点でスタンバイをしています。あと石原がね、もう一回スタート地点に帰ってくると思いますので、帰ってきて、そして、新庄もセールを交換する模様。さあ2人が揃ってですね、スタートいたしましたら、本日もう本当ね、夕暮れまでやってきましたけれども、このヒートがスタートする模様です。間もなくヒートがスタートする模様です。さあそろそろ夕日の決闘の時刻が迫ってまいりました。さあ石原もここでセールチェンジ、新庄とともに石原もここでセールをチェンジする模様です。さあここでグランドファイナルが始まります。まずビーチスタート石原とも黄緑のノース、そして新庄勝新ナッシュオレンジ、新庄の定番ともなりましたオレンジ色のカラーで、最後、オレンジの夕日の中で戦います。さあ勝者はどっちか。ただいまレッドフラグが掲揚され、このヒートも間もなくブルーフラッグに変わった時にヒートがスタートいたします。さあビーチスタート、お互いに同じブローを掴んでのビーチスタートですが、どうでしょう、風がちょっと弱いか。さあアウトに向かって両者出ていきます。間もなくブルーフラッグに変わりまして、このヒートがスタートいたします。1さあただいまブルーフラッグ掲揚でこのヒートがスタートしたんですが、どうでしょう、先ほどの3、4位決定戦と同じようになってしまうのか。少
し出ればね、風は入っています。さあ、最初のブローを捕まえたのが新庄かな。さあ、石原も同じように、新庄の後ろを行きます。さあ、どうでしょう、パンピングしながらアウトに向かいます。さあ、アウトに出て、この最後のグランドファイナル2人の決戦がただいま、本格的に始まりました。しかし、リカバリーがちょっと時間かかってる。さあ、その後ろの波で、新庄が違いライディング。さあ、まずアウトサイドを掘れて割れるところを合わせていく。さあ、上には上がれなかったが、かなりデコボコなコンディション良くないんですが、まずこの下からリンク、フロントサイドへ。さあ、どうでしょう。そして風下ではペイシャンがボトムターンからフロントに行きたいところがちょっと間に合わない。さあ、そして新庄が風上からスピードをつける。さあ、スピードをつけて走りながらリスクを狙う。さあ、そして降りてくるのか。さあ、降りて合わせてくる。さあ、ここでまた飛んだ高いひねったエアボーン。さあ、ここで掘れてくるのか。さあ、待ちます石原が待って、さあ、ここでアクセル全開で突っ込んでいくが、これはミス。さあ、これは痛い。さあ、この波を注目です。さあ、高いジャンプ、垂直平線をはるかにオーバー。スライディング。さあ、自分のタイミングを変えていきます。さあ、石原のボトムタンからトップターン。さあ、スピードを乗ってここで合わせないところが波が終わってしまいます。そしてその中で新庄がボトムターンからトップターン。さあ、この波はブロックサイド続いていきます。さあ、ここでスピードをつけて何を持ってくるか。さあ、これは綺麗にリフティング。さあ、まだいける。バックサイド。スピードをつけてもう一瞬変えるか。さあ、ここでバックサイド。そしてフロントに行きます。さあ、ここでスピードをつけてセールを回してフロントリフティング。さあ、そして崩れるともう一つ合わせられるか。さあ、ここで綺麗にエアをつけてローラーコースター。さあ、ここで決めた石原も男の意地。とりあえず、フォアブレーキをこれをしていきます。さあ、新庄がホワイトボードからの冷却して6、5、4、3、2、1。さあ、ここで今回コールドブリーズの大会すべてヒートを終了いたしました。選手の皆様、そして関係者の皆様、大変お疲れ様でした。ここでジャッジペーパーを発表いたします。ジャッジ3人で発表いたします。ジャッジで15.5対 15.5 リード。ジャッジ B、石原17.5、新庄16.0、石原。ジャッジ C、石原10ポイント、新庄18ポイント、石原。メモをやってくれた石原、ちょっと一言お願いします。なんか優勝までさせていただいてありがとうございます。この大会は、来年続けていきたいと思っていますので、考えられません。来年もまたこのようないい大会ができるように、メーカーの方と協力して大会を作っていきたいと思います。どうも本当にありがとうございました。ありがとう。